砂漠で考えた踊り早く僕に教えてよ。慌てないで、目を閉じて、落ち着こう。星々に照らされるオアシスを思い浮かべてみて。自分がゼリーのように透き通った水の一部になったところをイメージするの。世界は人を知らんぷりして一瞬も止まってはくれない。でも踊り子は警戒に舞って大勢が注目を浴びる。行くよ。魅力的な踊りは水が沸騰するように小さな驚きが大きな歓声になる。観客を夢中にさせたいなら一番激しい水の花を咲かせなくっちゃ。波の花と共に舞いよう。ニーロ、明日使うリボンどこ行ったか知らないか。リボンなら砂漠で練習した時に。なんとかするね。